ごい綺麗だね。わ、超綺麗。目的地だよ、うちら。はい。オッケー。はい。じゃあマークいるから。いやー、すごい綺麗だよ。見て見てこっち。この景色。こっち行ってみる。どこ？すごくない？すごい綺麗。綺麗。うわ。おしゃん。うわ。おしゃん。おしゃん。おしゃんですよ。すごいよ、ぼちゃん。綺麗だね。あ、本当だ。超綺麗。これがどう撮れてるのかわからないけどね。ぼちゃん。ねちょっと見る。え。はい。なんかぶった切る？中ぶった切るか。はい。なんで肩に手乗せて歩くの？電車ごっこですか？ここに引っ越すとき？引っ越す前の家に。いつのでいいの？いいよ。家で落ちたよ。うん。あった。あ、美味しそう。これ頼んだ方がいいのかな。おすすめっぽいよ。冷蔵庫ってあるじゃん。おすすめっていうかメニューにないやつでしょ。ナムル。はい。ナムル食いたいな、やっぱり。はい、ナムルは食べよう。ナムルは食べよう。ナムルとユッケ食べたい。炙りユッケソース。あれ、2種類ある。タレと塩があるよ。どっちでもいいや。棒がメインだから棒決める。じゃあタレ。サンチも欲しい。頑張ります。美味しそうだね。うん。ちょっと楽しみだね。豆もやしさんじゃないですか、これは。最高だよ。美味しい。あ、嘘。じゃあこれも来たよ。はい。なんか。そっち置いてください。はい。なんかこれ全然クリスマスっぽくはないけど、なんかいいね。いただきます。いただきます。
レモンにつけて、いかがですか？うめうめ。うまいうめ。幸せですね。いいクリスマスじゃないですか。うん。すごいの来たじゃん。量多いね。レギュラーですから、レギュラー。おーちゃんも食べるって言ったから。食べるって言ったけど、ちょっともらうぐらいに言っとけばよかった。おーちゃんに入れてあげるね。ありがとう。